結構寒かった昨日の夜、荒れてたね。また大雪なのかな。昨日のオンラインセミナーもなかなか面白かったですね。え、最近何でもオンラインだよね。すごいのはいながらにしてできるという。はい、少し積もったかな。はい、今日は4回目の味噌作りです。さあ、寒い。あ、今オンラインセミナーの準備中です。理屈やーねえ、塩山さんです。よろしくお願いします。ありがとうございます。共同セミナーの内容って俺の生き方、経営セミナーじゃないよね。経営セミナーを話し始めると、うん、多分長くなると思うんで、はい、そこはちょっとまた割愛して、またの機会に。23世紀のお笑いのとこで、そうそう、エンターテインメント、エンターメントしてくるところが俺今日いろんなことある。朝一に車のキーを閉じ込めて、うん、配達は遅れるわ、うん、打ち合わせ行ったら相棒がノートパソコン忘れてきとって、それ一緒プロジェクターで投影する実験に行ったのにさ、パソコン持ってこってどういうことだよね。泣きながら帰って外を開けたら土砂降りでしたっていう感じで、今日いいです、ね、本当にうまくいくのかな。あの、上司映してもいいの？映すよ、ほら、あの YouTube で出ろ。 YouTube に載っちゃって大丈夫ですかって話なんですけど。ダメだ、今もう、ま、全面ぼかし入れるよはい、もう映っちゃうよ。ダメならぼかす。はいはい、大丈夫かな。大丈夫やね。はい、はい、じゃあうまくいくことを願ってます。イエーイイエーイそしたら以上で、本日のお話あります。あ、今まさに今ね、あ、ごめんなさい、今途中ごめんなさい。今林さんこのカメラで撮影しているのが、あの、ダメな人言えよ、ぼかしてるに上がっちゃいますんで、はい、もし NG の人よ、俺は後で言ってください。はいはいはい、はいはいはい、すいません、はい、返します。はい、ありがとうございます、はい、あ、いいですか、このまま閉めてしまって大丈夫ですか。閉めて、はい、はい、そしたら林さん本日は本当にお話ありがとうございます、はいはい、ありがとう、楽しかったです、はい、楽しかったです、ありがとうございます、はい、はい、どうも、イエーイ、ありがとうございました。楽しかったです。はい、お味噌が着実に出来上がっていってます。はい、工事準備できてますね。なんとか落ち着いてるって感じですよね。はい、せいろ4小せいろに、大豆を24キロ、浸水したらだいたい52キロぐらいになるよね。すごい増えます。で、これが秘密兵器、電動チョッパー、役に立つわ。あ、ということで今日も味噌作り頑張りたいと思います。イエーイ。はーい、大豆24キロ蒸してます。3時間かかるからね。今日もピッカピカの大豆ができそうです。はーい、白のし餅10個入り定番ね。寒いとよう売れるのよこれがね、着々と作ってます。麹は全部で28キロ、使いますが、4コンテナで4番重に分けるので、1番重に、7キロ入れております。今日も打ち合わせに来ました。あ、2日連続きっちり。いいですか、一回下ろしてみて。はい、打ち合わせ終わりました。バッチリ。だけどなんか今日大雪警報出てるから、そうです、どうする、また降るもう終わったと思ったよ。完全に終わった手で動いとくからね。今日から明日にかけて。もう田んぼ出とるもん。やれやれ。降らんように。なんだこりゃ、真っ白。はーい、味噌作ってます。なんか音でかない？ダンダンで。この野郎。
ってこの野郎ってやってるやろいやいやいや、それは聞かんことにしとる。こんじゃろって台車がガタガタ言っとるやんな。優しいね、ダブルダンディこんじゃろ違うかたまでかいって言うと、たまでかいって言われとる人のせいにしとると塩を全部混ぜてからミキサーしてます。こうすると、麹の粒々も潰れてまろやかな舌触りになります。1,2,3,4,5,6,7,8 と、4回目の味噌作りが終わりました。ガンガンやっていってます。順調でござる。早く終わるので空いた時間は一生懸命お餅を作ってます。はい、豆袋詰め中ですけど、なんか変なもんが送られてきてるね。変なもんって失礼な。これって何って、佐竹のサクセスナイトのキャンペーンで応募したら当たりましたね。え、モバイルプロジェクター Android 搭載って一体何？よいしょ。なんか出て、転げ出てきたぞ。おい、なんだこれ。スタンドに立てる穴が。なんだこれは。なんだこれはっていう穴。声出し消しか入ってない。こらなんだこれ。引っ張ってシュー、なんか出てきた。なんだこれは。リモコン、とにかく佐竹さんありがとうございました。ということで、どうやって使うんか、なんかこんな感じで外で使えるかな。はい、ありがとうございます。ちょ、あれ、こっちか、どっちの写してんの、こっちか。YouTube 斜め撮るぞ。斜め撮るね。高すぎだかなと思うけど、まあ、へえ、こんな話できるんだ。これどこで繋いでんの、何と何を繋いでんの。繋ぐか、 Wi-Fi で直接。これが Android 入ってるから、これだけで単体で、これだけで単体で見れるの。え、SIM はシムワンだ。Wi-Fi か、 Wi-Fi か。あ、これ会社の Wi-Fi でやってんだ。へえ。空っぽになってるぞ。ってことはどこでも持ってって できるんや。そうやね、まあ、Wi-Fi さえあればいい。これ単体でってこと、本当に。どっから YouTube 入った。これに YouTube のアプリケーション入れて、入れたって誰が入ってた。今入れた。入れたんや。まあ、入れれるようになっとるから。理屈な。理屈なや。
こういうことあるんだ、無人販売所だからね。プレゼンとかで使える？あー、使えるよ、HDMI 続けれるもん。あ、まあパソコンがないとダメだな。その場合はそうやね、まあ、YouTube 見せるだけやったらこれで簡単に。あー、理屈な、理屈すぎるな、これ。ちなみにこれサクセスナイトのキャンペーンじゃなくて佐竹125周年キャンペーンやったわ。で、おいてあのサクセスシリーズとかいろんなもみすりキーとか他のも買った中のやつに当たるって言って、で他にもなんか炊飯器とかなんかいろいろあって、その中の一つはこのモバイルプロジェクトやってるって、忖度ないよほんまか。はい、いや、よかった。よくわからんけど俺には扱いきらんな。まあ、あの、ありがたく会社で使わせていただきます。イエーイ。